いびきをかく人の特徴6選。1、口呼吸の習慣。鼻づまりや口呼吸が習慣化すると気道が狭まり、いびきをかきやすくなります。2、肥満。首周りに脂肪がつくと気道が圧迫され、いびきの原因になります。3、睡眠時無呼吸症候群の可能性。いびきをかく人は、睡眠中に呼吸が止まる病気の可能性があり、健康リスクにつながります。4、アルコールの影響。アルコールで喉の筋肉が緩み、気道が狭くなり、いびきが発生しやすくなります。5、寝る姿勢。仰向けで寝ると舌や喉の筋肉が気道を塞ぎ、いびきを引き起こすことがあります。